皆さんこんにちは、大分の高千穂親方です。さあ、私は今どこにいるでしょうか。もちろん地球上です。そう、ご名答、私は熊本県下益城郡美里町に来ております。ですね、石と川の織りなす空間、素晴らしいですね。今から私はですね、その今インスタ映えで注目を浴びている石のスポット、そして私もお気に入りの温泉に入ります。さあ、美里、春ですね。誰にも卒業できない恋がある。そうそう、大学熊本でしたけど、ここだけ図書館関係の授業の先生が渡辺美里さんにそっくりでした。今度大分にも来ます。行ってみたいな。天草の温泉に入った後、今からですね、下益城郡美里町お邪魔いたします。美里町というのはですね、私の印象の中では石の空間というイメージでございます。大学4年間結構お世話になった土地なんです。サークル、子供と触れ合うサークルに入っておりましたが、その子供のキャンプであるとか、また青年団の研修の宿泊所として、お世話になりました。またですね、3333段の日本一長い高いですね石橋もありまして、青年団で登ったこともあります。もう地獄でした。私ちょうどですね、登って降りる時の膝が痛いんですね。あれ、下るのが本当こう膝が前に出ないというか、こんなに負担かというのは初めて感じました。おまけにその後ですね、その2週間後に私尿管結石を起こしまして、その時のもうすでに腰の痛み来てたんですよ。本当アンラッキーというか、不摂生が悪いんですけどもね。そういう思いでございます。町なんですけどもね、正直言って結構ね、こういう話、ネガティブな話になるかもしれません。申し上げて良いのか分かりませんが、実のところ、割と実は心霊スポットも多いようなんですね。で、その影響か分からないんですが、私実は2回ぐらいですね、ちょっとびっくりするような、ちょっと心霊的な体験もしたことがございます。2つ簡単にご紹介します。1回目がですね、青年団ですね。で、研修をしました。で、ナイトハイク、夜のウォーキング大会がございました。で、チェックポイントの1箇所が、とあるこじんまりとした神社で行いました。その際、私が先に会場に入りして、パシッと写真を撮ったんですが、その写真がすごい写真でございまして、もちろん動画ではご紹介いたしませんので、ご安心ください。暗闇なんですが、白いもやが結構ついてるんですね。その日ちなみに天気は晴れだったんですよ。で、その白いもやよく見ると人の顔っぽいんですよ。これも撮った瞬間、私も画像を見てうわってちょっと驚いたんですよ。で、そのイベントが終わった後に、ちょっと霊感があるスタッフにですね、話したところ、多分僕もその現地でちょっと感じたなって、ちょっと鳥肌立ったし、木の上におるみたいだったということで、そういう話もありました。で、さらに大学卒業して大分に帰った後、そういう霊感が強い方にですね、その写真を見せたところ、その写真見た瞬間、その方はうわってすぐ動く。やべえ、鳥肌立ったって言って、かなり驚いてましたね。その方曰く、これシャレ神戸だね。首から上だけの。いや、そう言われると結構迫力ある衝撃的なものでございます。もちろんですね、これいろいろ科学的なこととか、実際ね、真偽のこととかありますけども、一つそういうちょっとインパクトのある写真が撮れた思い出があるというのが一つ。実際はですね、本当石橋とか川があって山に囲まれてて、本当のどかな場所ですし、癒されますので、ぜひ皆さん心を羽を伸ばしてくださいね。
お直りください。明大橋ですが、非常に大きい橋でございます。アーチ橋ですね。アーチのこの直径の長さが日本で3番目に大きいんですね。じゃあ1位と2位どこなの？実はですね、私の地元大分県豊後大野市にございます出会いとどろ橋という山奥にある石橋でございます。実はこのアーチの長さが日本一と日本2位が一緒に見られるですね、本当に自慢すべき場所でございます。ただですね、このお世話になっておりますね、熊本もお世話になっておりますので、霊大橋の名誉のためにも申し上げますが、その出会いとどろ橋というのは、大正昭和期にできたいわゆる近代的な遺産でございます。しかしこの霊大橋というのは実は江戸時代からなんですね。ですからその江戸時代でのこれは日本一大きかった、こんな立派な橋がねできているというのは本当すごいことだと思います。これ実際ですね、宮崎日向と熊本肥後を結ぶ日向王冠という道で、このですね谷を通すのですね、もう重要な石橋だったことが伺えます。あ、石橋高明だけど、下に下に ということで、石橋と温泉の里、三里町、いかがでしたでしょうか。本当ですね、この私思うんですけど、三里町はですね、いわゆる指宿銀かなと私思ってます。
まあ、正直その熊本県外であまり知名度はないと可能性ありますけども、すんごいね、あの本当魅力的な場所が多いです。この石橋ですね、霊台橋やら、そして、ですね、いった二俣橋かですね、とかあと八角トンネルとか、そして玉田の湯で3333段の石段などあって、こう結構ね、これやっぱね面白いです。どれも見ても面白いですし、こうかっこいいなとか、温泉とかこう川の流れで癒されるなっていうのもありますので、ぜひ皆様あの下益城郡三里町へぜひお越しください。緑色のしてますが、緑川でしょうね多分。川の流れのように Asking for your taking Scrap through and follow water